丁目。5丁目って安浦さんちの近くですよ。え、安浦さん？ね知ってます。うちその裏なんですよ。そうなんですか。ありますね、1個。これ間違いなく牛乳ですね。牛乳？そうですね。今日は早いですね。じゃあ出し入っていったのは牛乳瓶の割れた後だったんです。ああ、そうですか。よし、わかった。会社は牛乳配達のバイクにぶつかって頭を打ったんだ。いや、しかしそんな怪我をしてさっきのところまで歩いて行きますかね。4、500メートルありますよ。しかも土産の紙袋を下げて、ほら、前にさ、頭を打った人間が数時間後違う場所で死んでたってことあっただろう。いいから、この辺の牛